私、確かさっきまで、何してたんだっけ？なんか、すっごい緑色。ここ、どこだろう？ずっと緑だけど。でも、なんだか森の深いところにいるみたいな感じで、とっても爽やか。きっと私、夢見てるんだ。こんなところが現実にあるわけないもんね。あ！綺麗なお花。何のお花なんだろう。摘んでいきたいけど、いくら夢でもそれはかわいそうだよね。お姉ちゃんとずんだ虫さんにも見せてあげたかったな。だけどどうせ夢なら富士山みたいなチョコミントアイスから今日のお姉ちゃんが出てくればいいのにな。はあ、今日はなんだかとっても疲れましたわ。あら、おとまちさん、いらしていたんですの？お邪魔してます。お帰りなさい、いたこ姉様。ただいまですの。お二人して何をしてるんですの？ AI で画像を作って遊んでたんだぞ。AI ですか？自分たちの写真と、それから将来の夢を AI に伝えて、そこから大人になった時の将来の自分の画像を作ってもらうんです。今学校で流行ってるんですよ。それはいいですわね。でも画像を SNS とかには上げちゃダメですわよ。わかりました。それで、どんな画像ができたんですの？これは学校の先生になった私です。キリタンは将来ゆかり先生みたいな学校の先生になりたいんだよな。それはいいことですわね。でも、どうして軍服と鞭を？教室とは生存闘争の訓練場です。知性変調の教育は軟弱な大敗です。真の教育とは鉄の規律と地と土の法則に基づく強靭な意志の錬成に他なりません。個人の自由という病を完全に根絶し国家共同体のため指導者への無条件の猛獣と自己犠牲を思考の喚起とする闘志を生産する。それが教師としての使命だからです。何の本を読んだんですの？学校の図書室で借りた我が空想です。小学校ですわよね。まあでも、ゆかり先生を目指しているのであれば、安心していいのかしら。あの方はとてもいい先生ですからね。うなもゆかり先生は尊敬してるぞ。だからキリタンは絶対いい先生になるぞ。なれるといいのですが。子供たちの未来を担い、健やかな成長の一助となる、ゆかり先生ほどの適任者は他にそういませんの。だからキリちゃんも、ゆかり先生に習って立派な先生を志すんですのよ。わかりました。ふふふ。キリちゃんは私の自慢の妹なんです。しっかりと勉学に励みさえすれば、ゆかり先生のような立派な先生に絶対になれますの。私は、キリちゃんのことを信じていますの。いたこ姉様。もしもし青山先生。ゆかり先生、どうかされたんですか？こんな日曜日の真っ昼間に。ちょっと聞いてもらいたいことがあるんですけど。何ですか？布団が吹っ飛んだ。おとまちさんの将来の画像はどんなのなんですの？うなはこれだぞ。なんですのこれ？パン工場でパンに粉だれをかけるうなだ。アンパンの上にごまではなく。うなは菓子パンが大好きだからな。ところでどうして色黒のマッチョなんですの？うなは強くてかっこいい大人になりたいからな。どなたの影響なんですの？鶴貫さんだぞ。あすげえよ。もう100人は助け出してるよ。めっちゃ光ってるよ。でもあれですの、パン工場で働くこともとても立派なことなのですけれども、将来の夢というのはもっと大きくて夢のあるものでもいいんですのよ。夢って誰かから見て大きくなくちゃいけないのか？とっても素敵な夢だと思いますわ。どこまで行っても何にもない。ずーっと緑色。喉ももうカラカラ。もう限界。もう、夢なのに疲れるし、喉も渇くなんて、一体何なの？変な夢。おとまちは成績悪くないんですから商品開発とかもいいと思いますよ。でもうな国語が苦手だ。それにしてもこの画像、本当によくできてますわね。最近の AI はすごいですよね。お腹空いたんですか？お昼少なかったからな。戸棚のお茶菓子まだあったかしら。今食べると夕飯が入らなくなるから大丈夫だ。ありがとうな。
ああ、でもこの画像みたいに何にもないところから AI が食べ物を作ってくれればいいのにな。そしたら夢みたいですね。でも、ここなんかちょっと変ですわね。よく見ると、パンに人の顔のような気持ちの悪い変なものがあるように見えますわ。本当だ、パンに気持ちの悪い変な顔がついてるぞ。本当ですね。気持ちの悪い変な顔がついてます。まあでも AI ですから、こういう間違いもありますよ。でも、自分で書いたら絶対こんな間違え方はしないのに、なんか不思議だよな。ですから AI だから。それは AI さんの画像生成が高次元潜在空間上の条件付き確率分布のサンプリングで動いているからです。まず AI さんは大規模データから特徴表現を学習して画像を埋め込み、ベクトルとして表現します。その過程では深層ニューラルネットワークによって階層的特徴抽出が行われております。階層的？最初の層ではエッジや色のような低レベル特徴、次の層では形状や質感のような中レベル特徴、さらに深い層では顔やパンといった物体の特徴というように抽象度を上げながら特徴が組み合わされていくのですよ。なるほど。そして最終的にそれらの特徴がまとめられて、意味的な特徴ベクトル、つまり埋め込み表現になるというわけです。そしてそのような表現は、意味的に似たもの同士が近くに並ぶ潜在空間の中に配置されます。さらに画像の場合は VAE という仕組みを使って画像の重要な特徴だけを抽出して潜在表現へと圧縮します。そしてその潜在表現が配置される場所が潜在空間というわけです。この潜在空間は実際には非常に高次元の非線形多様体になっていて、似た特徴や概念を持つ画像データは単一点ではなく、確率分布としてクラスターを形成するように分布しているのです。クラスター。さらに拡散モデルではノイズから始めてそれを段階的にデノイズしていくことで、学習したデータ分布に近い画像を生成します。この潜在空間から特定の概念を呼び出すために必要なのが条件付けです。条件付けにはクロスアテンションという仕組みが用いられておりまして、テキスト埋め込みと画像側の特徴との関連度に応じてアテンションレートが計算され、生成過程の特徴表現が調整されるようになっていますが、まあこれ以上は少々長くなりますので詳しい説明は割愛します。なので概念表現同士の分布が潜在空間上で部分的に重なっていると、アテンションレートやサンプリングの揺らぎによって特徴ベクトルの線形結合が混線することがあるということになります。いとこ姉様。いつの間にかネットに強いメイドの霊が取り付いていましたの。紳士ですの。今舌打ちしましたの。ネットに強いメイドの霊。なんで死んだんだ？いえ、この人生きようですの。たまにいるんですの。こういうおかしな方が。でも、せっかく説明してくれたんですから、そんな風に言ったらダメですよ。そうだぞ、1分半も説明してくれたんだぞ。手話。でも難しすぎて、結局何にもわからなかったな。潜在空間までは分かったのですが。メイドさんが何か言いたげですよ。きっと簡単に教えてくれるんだ。少しだけですからね。キリンってつがいのうち9割がオス同士で交尾するらしいですよ。何の話ですか？まあ簡単に言えば、AI さんの頭の中ではパンと顔の概念や特徴が近くに並んでいることがあって、それらが干渉してしまい勝った結果、そのような画像ができることがある、ということです。ルナにも理解できたぞ。メイドのお姉さんはすごいんだな。よければお名前を伺ってもいいですか？メイドと申します。趣味は職場の給湯室で幽体離脱をして死体ごっこをすることです。何の意図をもってして？ところで互いに干渉して概念が混ざり合うって、なんていうかその、下品なんですが。ほぼ公説では。いたこ姉様。一応録画しておくか。またやってるよ。しっし、縁がちょですの。まったく、不愉快でしたので体に戻った時、ちょっとだけ体が痛くなるようにしましたわ。ついでに近くにいたハーモニカの例も混ぜておきましょう。なるほどな。でも、もしも AI が現実でパンを作るなら、概念っていうのが混ざっても、ちゃんと美味しくしてほしいよな。そうですね。ですが、近い将来 AI が本当に何もないところから食べ物を作れるようになったとして、その仕組みと過程でこういう概念の混ざり方をする可能性があるのだとしたら、私はなんだかちょっと遠慮したい気持ちですわね。その頃にはきっと今より良くなっていますよ。だといいのですが。じゃあ、もしこのパンが本当に出てきて割ってみたら、中身もちゃんとパンなのかな？お水だ。よかった。私喉カラカラだったんだ。とっても綺麗。本当は火にかけた方がいいって聞くけど、これならそのまま飲めるかな。あ、でも夢だからそんなの関係ないか。生き返った。落ち着いたら
お腹空いてきちゃった。何か食べられるものなんてさすがにないかな。でもこんな変な夢だったら出てきてもおかしくないかも。どうしてこんなところに？桜の木なんてあったっけ？でも、いい匂い。なんだかお姉ちゃんみたいで、とっても美味しそう。お姉ちゃんみたい。お姉ちゃん。お姉ちゃん。あ、そうだ。私、お姉ちゃんを探してたんだ。夢なんか見てる場合じゃない。お願いさめて。お姉ちゃんがどこか遠くに行っちゃう。あれ？こんな橋、さっきまで。これ、いつも私が匂いを嗅ぐために借りてるお姉ちゃんのハンカチだ。最近は怒られて控えてたから、私が落としたわけじゃない。この先に、お姉ちゃんがいるの？誰？どうして？かわいいワンちゃん大集合。続いてのワンコは、人間の言葉を話せるマゾエドの。大変失礼いたしました。サモエドの、マゾエドで合ってるんですか？すみません、公開マゾイヌバト会場はこちらですか？変質者。首輪とお尻が。そろそろ戻るか。